かに。若い人ね、こう参加してほしいなってね、お祭りをこうどんどんね、下の世代にもね受け継いでいかないといけないなとか思いますけどね。行楽日の大観光、毎日ウォーキングでだんだんと日の入りの時間が早くなっていくのを感じます。これは思いますね。私も朝早く起きていますと、大体さっきお話ししましたけれども、4時とか4時半ぐらいにね起きなければいけないんですが、6月とか7月ぐらいだったらもうその時間でも明るいんですけども、今日なんかはまだ5時街灯の明かりが随分空明るかったなという感じがします。さすがに6時ぐらいになってくるとだんだんと明るくなってきまして、私の場合日の入りではなくて日の出の時間がだんだんと近づいてくる訪れを感じます。あと竹内まりやさんの「セプテンバー」、私にとっての秋の歌は何か12分ですよね。まあ